で、3位がアキレスですね。シブハルがいて、で、アルセがいて、レイドがいて。レイド、まあまあ、シブハルからいくとね、やっぱシブハルと僕のその付き合いが、この1年何ヶ月の付き合いがあって、僕は一生懸命エイペックスを頑張ろう。で、シブハルは一生懸命麻雀をやってくれて、お互いがお互いの交流を始めて、麻雀プロも今みんなシブハルのこと知ってるし、そこはシブハルが僕に、なんなら僕のモデルのパソコンプレゼントしますよから始まったよね。僕1年何ヶ月やってるんだっけ、もう1年2ヶ月やってる。そこが渋春と僕の始まりで、これが物語だよね。うん。それで渋春にはめちゃくちゃ感謝してる。で、あとはそのやるだけじゃダメだと思って、俺渋春 PC はめちゃくちゃ宣伝したよ。うん。めちゃくちゃ渋春の PC 売ったよ俺。なんならうちのもう一台トヨピーも渋春 PC だし、白鳥も渋春 PC 買ったし、俺のファンは知ってるとこで十何人いる。だ絶対20人以上。知らないとこだ入れたらもう知らない。私も買いました。大橋ペースありがとう。さすがに10台は売らないと、これもう元取れねえから。なんだ、60万とか70万のくれちゃってっから。だから、恩返しのために倍以上返さねえとなと思って。ありがとうございます。友達に買わせました。ありがとうございます。はい。お揃いになりましょう、僕と。僕とお揃いになると、星川さらともお揃いになるよ。そういうわけで、渋春のこれからもいいお付き合いをしていこうかなと思っております。次はアルセだね。アルセはほんと頑張ったね。アルセはほんと、アルセは最初に出会った時と今もうびっくりするよね。こんなんだよね。こんな。もうこんな株があったら買いますみたいな、こんな経線を描いてるよね。プシューッ。来年どうすんだろうね。うん、もう知らないよ。うん、もうジャンゴーだ。ジャンゴーは余裕だね。アキレスで渋春カスタム出てんのよ、もう。一回。俺とアルセと渋春で出てんのよ、もう。俺とアルセと渋春で出た記念すべき大会で俺チーキーと 1V は負けた。あと20ぐらいだったんだよ、チーキーさん。俺のプラウラで。くっそ。俺がチーキーに勝ったら伝説だぜ。あとちょっとだったんだよ、1対1で。アルセうまいよ、ダイヤだよ。俺よりうまいよ。まあ、俺がだからプラチナぐらいの実力、アルセがダイヤぐらいの実力、レイードがマスター、シブハルがプレデターみたいな。序列ができてくから、エイペックスの。新規リーグエイペックスやったら絶対負けねえけどな。うん、俺出れないけど。確かに。新規リーグのメンバーでエイペックスでやりましょうって言ったら、俺出場出れないよね。出れない。うん、俺4番手だから。出れなかった、俺。メイカーうまいけどね。メイカーマスターだから。まあ、アルセは本当ね、配信外でも質問すごいしてくるし、僕の周りで、まあ、クク君に関しては苦労したと思うけど、やっぱこうチームも違うし、関わってないから、関わりがないからコラボもしてないし、僕の周りで一番苦労したのがアルセだね、やっぱね。うん。だから僕は監督として一番アルセの起用法には一番苦労した。僕が出ないとかっていうのをおとりにして、アルセを出さない作戦でいたの。アルセ最初の顔合わせで一回空気だけ味わわせよう。最初に、やるぞやるぞっていう熱があったんで、まず1節目に出したの。そっから俺、アルセが成長するまで一切出さなかったのね。そこで、なんでアルセ出さねえんだよっていうのを言わせないために俺がわざと出なかったの。そうすれば、なんでおい出ねえんだよに目が行くから。アルセ実は出てないんだよね。後半、成長するまで待たしたの。そこはね、僕の作戦。一旦、マジだよ。俺はガチだよ。俺は監督やるからには、采配も全部俺が決めてたし、序盤の作戦、レイド連発も、レイド君が負けてたら連発してないんだよね。最初から6回から8回レイド君出そうと思ってて、その上で調子が良かったら延々に出すって決めてて、レイド君が疲れるまで出すって決めてて、アベマズの作戦と似てる。アベマズも同じ作戦。うん。まあ、レイド君も忙しい中、いろいろやってくれてね。なので、周りのチームも、アルセはこういう感じなんだ、このレベルなんだっていうので、2ヶ月後、アルセが次に出てきた時に別人になってたから戸惑ったと思うよ。うん。僕はその作戦でやりましたね、アルセに関しては。また連絡もね、来てね、またありがとうございました、また遊びましょうみたいな連絡も、アルセが一番してくれて、アルセとは近いうち、エイペックスなり、マージャンなりする予定。いや、本当に上手になったよ、アルセは。びっくりする。うん。で、あとは最後はレイードだね。まあ、レイード君は本当、麻雀面でめちゃくちゃ引っ張ってくれて、検討配信とかでもね、アルセとか、
初心者の視聴者さんに対して講座的な投げかけをするときに、まあ、レイド君がわーっと喋る、僕がわーっと喋る、それを渋春が噛み砕くみたいなのがね、ずっとあって、僕がいないときはだいたいレイド君がアルセに教えてたし、裏でもアルセと渋春の面倒をレイド君が見てくれてたんで、若きエースみたいな感じでね、かなりチームを引っ張ってくれたよね。うん、めちゃくちゃ感謝してるよ。まあ、レイド君もほんとすごいからね、あの深夜の麻雀配信の同説数とかね、めちゃくちゃすごいからね、レイド君に関してはね。うん、まあ、最後までいろいろと頑張ってくれたよね。アキレスをめっちゃ引っ張ってくれたよ。4回もトップ取ってくれたし、すごい成績だよ。来年ね、どうなるか、やるとしてもね、やっぱレイド君あたりは残ってほしいというか、忙しい中も出てほしいよね。うん。次は、アトラスか。アトラス。アトラスは結局4人とも全員プラスで終わったんだよね。これが唯一のチームかな。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。こっちの動画も見てね。